はい、皆さんどうもこんにちは、コウヘイでございます。ということで本日なんですけれども、ね、今月のまあ30日ね、6月の30日にはですね、アクアの結成6周年かな、6年ちょうど経ったわけでね、まあ、結成5周年だった、今年度って言うと変ですけども、昨年のね、6月から、今年の6月にかけてね、アクアの結成5周年ということで、いろいろとね、イベントも行われて、企画もされていたわけですけれども、6月のね、30日はね、アクアの結成6周年ということでね、アクアがね、生まれてから6年が経つわけでございますよ。そんなね、記念すべき日にね、記念生放送も行われるだけでなく、あとアクアクラブのね、2021年、ね、We Are Challengers プロジェクト、こちらもですね、始動するとともに、アクアクラブ2021も発売されると。そしてドリーミーカラー、ね、みんな多分ね、めっちゃ聞いてると思いますけども、ドリーミーカラーのね、みんなドリカラって呼んでますけども、ドリカラに関する、ことがいろいろと話されるということになると思いますけどもね。そのね、6周年の記念生放送の時にね、新情報もたくさん出しますと、ね、発表しますよというふうに言われていて、何がね、出るのか、新情報が出るのか、楽しみでございますけども、個人的にね、これ思ったこととしてね、もちろんね、現実問題それが可能かっていうのはね、ちょっと、ね、100% できると、もちろん限った話ではないと思いますけども、僕的には、本来だったら妻恋で5周年ライブが行われる予定だったわけですけども、それのね、代わりのライブというのがですね、来年か、今年の末ぐらいにかけて、おそらく来年だと思いますけども、来年ぐらいに、行われると思うんですけども、今回ですね、シャロン、アゼリア、ギルキスとユニットライブが行われるわけでございますけれども、8月、9月、10月のね、ユニットライブが行われるから、もしかしたら、11月とか12月に、ユニットライブがまた行われるんじゃないかな、みたいな。パーフェクトワールドっていうね、昨年5月に行おうとしていた、アクアのユニットライブの集合バージョンみたいな感じのライブがですね、行われるはずだったんですけど、それが、なくなってしまったということもあるので、もしかしたら、アゼリア、シャロン、ギルキスがですね、揃って、パーフェクトワールド的なライブを、行うんじゃないかなっていう、今年の末に行うんじゃないかなっていう、ちょっと自分の中での期待もあるんですよね。それプラス僕がちょっと次ね、期待してることとしては、今年ね、行われるかどうか、行えるかどうかはわかりませんけれども、カウントダウンライブ、やるんじゃないかなって思っていて、今年行えるかわかんないですよ。来年かもしんないし、来年っていうのは2022年のカウントダウンかもしんないし、2023年かもしれないし、わかりませんけれども、一回アクアってカウントダウンライブをオンラインでやったわけじゃないですか。で、コロナ禍前ってカウントダウンライブって別に普通にね、行っていたところは行ってたし、年をまたいでカウントダウンをね、やって、日付またぐまでライブやっていたっていうわけですけども、アクアがね、ついにね、オンラインとはいえどね、今回カウントダウンライブをやったってことですから、今後ね、ラブライブのイベントにおいて、年越しライブとかがね、有観客とかで行われないかなっていうのをね、ちょっと自分の中でちょっと淡い期待ではあるんですけども、ちょっと考えてはいるんですよね。アクアがね、今回そうしたね、ライブを、オンラインとはいえど行ったっていうことは、今後ね、もしタイミングが良ければね、カウントダウンライブっていうのをね、わかりませんよ。2022年から2023年へのカウントダウンライブかもしれないし、今年から2022年にかけてのカウントダウンライブかもしれないし、わかりませんけれども、そういうライブがね、今後行われても、おかしくないんじゃないかなとかっていう期待があるんですよね。一度オンラインでやったから、有観客でね、いずれできるようになってね、行っても、良さげじゃないかとも思いますしね。来年以降ね、アクアに関してはライブをどんどん行っていくと、今年もね、ユニットライブが行われますけども、来年以降もライブを行っていくってことなんでね、本当にね、アクアと虹ヶ崎とリエラがね、今後本当に活動が並行していくんじゃないかなっていうふうには思っていて、僕的にもね、結構その辺は期待しているところではございますね。ドリーミーカラーというね、今回新曲も出したわけでございますし、それを題材にしたね、ライブが来年とかね、行われれば、いいかなとも思いますし、あと野外ライブがね、本当は復活してくれればいいかなというふうにも思ってますけども、皆さん的にはね、どう思うかっていうのもね、ぜひね、コメント欄とかいろいろなところでね、書いていただければなと思いますけども。今後もね、アクアね、リエラや虹ヶ崎と共にね、進んでいくと思いますのでね、ちょっとその辺もね、自分は期待してね、
いきたいと思っております。もしこの動画いいなと思う人、グッドボタン、高評価です。あとチャンネル登録もお願いします。大好きな野田達郎でお会いいたしましょう。以上、浩平でございました。バイバーイ。